お疲れ様です、ナミさん。今回は人生を変える口癖ということで、ネガティブワードとポジティブワードっていうのがね、あるんだなっていうのをちょっと思い出したような気がしますけども、まあ、私自身ね、結構ね、意識している言葉っていうのがいくつかあって、まあ、例えばね、ダメかもしれないけどやってみようっていう言葉ですね。やっぱり無理だなと思っても、何か自分のスイッチを入れるためにね、もう一歩、二歩前に出るために、そういうふうに心がけることにしてるんですよね。ダメかもしれないけどやってみようってことですよね。それから何かことをやってる時なんですけども、まあ、やる以上は成功させるっていうことを、まあ、自分にも言いますし、まあ、依頼された時にはね、人に対しても言ってるかなと思います。まあ、ダメかもしれないけどもやってみようっていうことと、あとはね、やる以上は成功させるよっていうふうに言いますね。結果はね、恐れないわけなんですよ。その上で、まあ、失敗してもね、まあ、それは仕方がないかなと思うんですよ。でもうまくいかないかもしれないとかね、自分にはとてもできないかもしれないっていうふうに、失敗した時のなんかね、保険をかけておくような真似だけはしたくないかなと。ほんと少しでもいいんで、自分を鼓舞するためにね、そしてなんか信頼ですよね。ここは結局ね、これおそらく人の心理にも関わってくるんですけども、結果のいかに問わず、突破しようと思って最初からいわゆる気合が入ってる人って信頼を失わないんですよね。結果がうまくいかなくても、人っていうのはだから頼れる存在を求めているんじゃないかなと思うんですよ。あとやっぱり私としてはね、リーダーをやることが多かったわけなんですよね。まあ今でもこうなんか組織に属してるわけじゃなくて、自分一人でやってるっていうのは、まあそういう性格の表れなのかもしれませんけどね。まあ骨は拾うからやってみろとかね、お前がダメだったら今度は俺が出ていくからっていうようなことも偉そうまで今ね言ってましたね。でもこういうのって結構ね、バックに誰かがいるっていうのは人にやっぱ勇気を与えるんだろうなと思いました。まあですので、今ね、まあ、速稼塾っていうグループを持ってることとか、 FX オリガルヒっていうチームを持ってることっていうのは、その道を行く人が困った時でも俺がいるからみたいな感じとかね、あと究極はいろんなインチキに引っかからないためにも目を光らしているよってことなのかなと思います。まあ速稼塾に入ってね、もう本当に減ったのは、その詐欺にかかることがなくなったってことですよね。だからなんかしっかりとした組織って自分で言うのはちょっと恥ずかしいんですけども、しっかりとした組織に入っていることっていうのは、まあ、おかしなね、すぐ儲かります系の、まあやふやなものに行く、まあ、その可能性がね、減るということで防御にもなるのかなと思います。で、個人で稼ぐっていうのは本当に個人で丸裸で丸腰でいるわけではなくて、誰とつながることを選ぶかってことなんですよね。組織には属してないんだけども、でも組織の一員でいるっていう、まあなんか依存せずの組織でもバックボーンを抱えてるというところかな。これ表現がちょっとね、今のところ私も適当なのも見つかってないんですけども、速稼塾っていうグループに入っていったりとか、ナミさんのこの愛媛大学に入ってるけども、そこに依存するわけではなくて、まあ、相乗りはしてるけども基本的には自分で勝負する。でもつまずいた時にはいつでも頼れる存在がいる、まあ、こんなところじゃないかなと思いますね。まあ、オンラインサロンの強みとか、誰かとつながっているってことっていうのはこういうことなんじゃないかなと思いますけど、いかがですかね。はい、そういう意味では、自分がついているからっていうのは確かにつながってるなっていう、つながりをこう確認できるすごく力強い言葉になるのかなと思っております。まあ、ですんでね、人生を変える口癖っていうのは自分に対してのもあると思いますけども、他者に対して働きかける、依存ではなくてね、こう協力し合っていることとか、頼りになる存在、まあ、そういうふうな自信を植え付けるため励ますような、そんな言葉をこれからも使っていきたいかなと思いますね。はい、じゃあちょっとこのぐらいにしておきましょうか今日はね。ありがとうございました。